YouTube をご覧の皆さん、こんにちは。ティエラです。サイレン、続きやっていきましょう。おい。マキのKが終わったところだよね。マキのKが終わったところ？違うか。マキのKからか。ヤオさん、みんなどこに。これはあれ、またこれ？なるほど。気持ち悪い声だな。よし、行こう。やばいやばいやばい。はい、セーフ。あれ？合ってる、ここ。あれ、ここ登れない。登れた。まあでもなんかしら、多分この一斗缶拾うんじゃね？よし、来た。オッケー。いやー、このステージ一回やりましたけど、もう一回やることになるとは。しゃがんでれば平気かな。ちょっとここで。早く離れてくれ。頼むよ。早く。お願い。よし。今がチャンス。行こう。ちょっと見られるんで、一応ここで待機。待機。こいつをちょっと警戒しましょう。待って。ヒット感を使うってことだ。待って。違いました。間違い電話でした。これは。ヤオさん、どこにいるんだ？
はい。え、終わっちゃった。え、これで終わり？まさかの。ワンパート1本。これ短すぎるな。さすがに。もう1個やろうか。ミノ。もしかして宮田先生？私、本田美奈の妹です。リサです。妹。私、お姉ちゃんに会いに行こうとして。お姉ちゃんは無事なんですか？お姉ちゃんどこですか？はあ、双子か。さあやっていこう。私もミナさんを探してたんだ。はい。とりあえず一緒に病院に。なるほど。おーい。よっしゃ、かかってこい。やべやば。うお、なんだこいつ。よし。はい、いらしてください。うわー、武器あるからこいつもやっつけてもいいんだけど、まあ無駄な戦闘は避けましょう。でもとりあえずどうしようかな。OK かな。飯食ってるやつがいる。汚ね。あ、お前じゃねえ。こいつだな、問題は。いやー、でもね。これ任せるか。まずやつを片付ける。いって。やべ。こいつ倒すか。大丈夫かな。行こう。お前バカか。よし、倒した。
あれどこだっけ？あ、なんかここになんかあるぞ。拾う。ネイルハンマーってことは武器か。アイテム、これかな。お、これだ。怖かった。 OK。 ちょっと待って。行こう。行くよ。これぐらいも安心。え、よし、クリアー。どうなってるんだ。お姉ちゃん。よし、じゃあここで切るかな。見てくれた方ありがとうございました。また次の動画も見てくれたら嬉しいです。ティアラでした。ちょっと今変だったな。ティアラでした。またねー。バイバイ。